はーい、皆さんどうもピーマンです。というわけで今週もやってまいりました、今週のイチロー動画。今回はですね、4月の3週目の成績、日本時間の4月の13日から本日19日まで行われた試合内容を紹介していきますよ。いや、今週のイチローは神だ、神そのものです。やばすぎたね。ニュースなどでもご覧になった方たくさんいるでしょう。今週はね、やばいプレーがありました。4月の16日日本時間の金曜日ですねに行われたメッツ戦で見せたあの神走塁、やばかった。見た方どうですか？まだイチローはこんなプレーができるんですよ。我々を楽しませてくれるサーカスプレーですよ。本当に痺れましたね。ちょっとジーンときましたよ、イチローファンのピーマンとしてはね。本当にもうすごいとしか言いようがない。まだ見てない方はね、ぜひ見てください。動画の説明欄ですね、動画の URL 貼っておきますのでぜひ見てくれ。やばいよ、このプレーできるね選手が何人いるかだよ。40歳とか年齢問わずね、20でもなかなかできない。もう急ブレーキそして急発進、あれすごすぎたよね。イチローは野球だけじゃなくて他のスポーツもなんかできそうな感じするけどね。いや、本当すごかったです。すごいしか言ってないですけどね。じゃあ今週の成績振り返っていきましょうか。先ほど言った通り、今週は4月の3週目の成績振り返っていきます。まずは4月の12日、対レイズ戦にスタメンで出場して、3打数1安打1打点の活躍でございました。これが今季初のスタメン起用でございましたね。そしてその初のスタメン起用できっちりと結果を残して、これはなかなか印象がいいんじゃないでしょうか。ただこのね、試合ね、もともとスタメンで出る予定はなくて、スタメンのオズナーという選手がですね、遅刻のため急遽スタメンになりました。急遽スタメンにもかかわらず、きっちり仕事できる。さすがイチローじゃないでしょうか。お次は4月の13日対ブレーブス戦に途中で出場して1打数ノーヒットファーストゴロでございましたね。で、お次は4月の14日、ブレーブス戦にこちらスタメンで出場して、4打数の1安打、1個のフォアボールとなりました。こちらもね、スタメンで出る予定はなかったんですけど、レフトの選手がですね、前日、ちょっと守備で、背中の方を痛めてしまい、その背中の張りを訴えたため大事を取って、またこれも急遽イチロースタメンで出場したんですが、4打数1安打、1個のフォアボールと、フォアボール選べてるのはいいよね。印象がいい。今季のイチローというか、去年からずっとね、なんか早打ちをやめたよね。なんか球を見る機会が増えてきたので、これはいい傾向かなと思います。前世紀のイチローならばね、フォアボール選ばなくても出塁率は高かったですけど、今のイチローはね、打てませんから、なかなか打てないんでね、フォアボールを稼いで出塁率を高めていかないとダメですからね。まあ、いい傾向なんじゃないでしょうか。お次は4月15日、対ブレーブス戦にスタメンで出場して4打数0安打。4タコですね。きっちり結果残してほしいんですけどね。やっぱスタメンで出れる試合って限られてるのでね。その限られた中で結果を残すっていうのはね、残してくれないとちょっと印象が悪い。頑張ってくれ、一郎。はい、そしてお次は4月の16日、先ほど紹介した試合ですね。途中出場で1打数1安打、今季初の長打、スリーベースヒットが出ました。あと一歩でホームランという打球だったけどね。あと一伸び。ね、フェンス手前で落ちたんですけど、惜しかったんだよな。今季初の本塁打は見られませんでしたが、今季初の長打が出ました。そしてね、この試合、先ほど言った通り、好走塁がありましたよね。これもすごかった。先ほど言った通り、動画の方ぜひ見てくださいよ。なお、マーリンズは負けました。負けるんかいっていうね。結局負けるんかいっていうね。はい、そして4月の17日、対メッツ戦にスタメンで出場して4打数の1安打。今週はね、スタメンで4試合に出場してるんですけど、ここまで、スタメンで結構ね、打ててきてるので、これは結構いいですね。スタメンできっちり1本打つっていうのは大事ですからね。さて、本日4月の18日、日本時間の19日の、試合にイチロー出場して、対メッツ戦に代打で出場して1打数ノーヒット、見逃し三振でございました。残念、この試合は打てず、僕これ試合見てたんですけど、入ってなかったよね。見逃し三振だったんだけどね。最後ボール球だったんだけどな、おかしいな。あの審判何者や、おい。おい、イチローに不利な判定するんじゃないよ。これは三振ではないですね。きっちりボールだったんですが、残念ながら審判にストライク判定され、見逃し三振で本日の試合では打つことはできませんでした。
じゃあここまでのイチローの成績紹介していきましょう。打率は2割2分7厘、22打数の5安打、本塁打は0、打点は1打点、盗塁はここまで0ですね。盗塁のするイチローというのを見てみたいもんだと思いますが、今のところなかなかチャレンジしませんね。今のところ1回盗塁失敗してますね、今季。まだ成功してないんで。で、フォアボールがここまで2個、出塁率は2割8分、長打率は3割1分8、OPS が5割9分8となってます。打てないねー。22の5で打率2割2分7厘。まあ、4月のイチローというのは毎年調子が悪いんですが、そう言ってる余裕っていうのはないんですよね。もう4月からじゃんじゃん打っていかないと。ちょっとねって感じですね。頑張ってくれ、一郎。出塁率がちょっと2、3割切ってるのは痛いが、まだ22打席ですからね。22打数ですから。まだ焦る必要性はない。50打席経ってこれだったらちょっと焦るかもね。さすがにね。あかんってなるね。そしてね、ここまでの一郎の代打の成績も紹介しておきますと、打率は2割8分6厘、7打数の2安打で出塁率が3割7分5となってます。代打ではね、結果残せてるんでね、先ほど紹介した4月16日のメッツ戦ではね、代打で長打打ってますから、代打成績の方は今のところいいですね。今週はかなりね、マーリンズの監督に対してアピールがね、一郎のアピールができたんじゃないでしょうか。で、ここまでマーリンズはリーグ4位、3勝9敗となってますね。とにかく弱い。弱いんだ、マーリンズ。どうしたんだというね。全員調子悪い。有名な選手、スタントンもね、今のところなかなか打ててないんだよね。まあ、スタントンが打ち出したらチームも波に乗りますが、ここまでチームの順位もちょっと悲しい感じで。寂しいですね。頑張ってくれ、イチロー、マーリンズ。はい、じゃあお次は日本人選手の成績を紹介していきます。まずは投手から、マー君からまずは紹介していきますよ。マー君、今週2度登板いたしましたね。まずは4月の12日対レッドソックス戦に登板して、5回を投げて4失点で、自責は3で、今季1勝目を挙げましたが、投球内容自体はあまりよろしくないかな。フォアボールも多いしね。どうした、マー君と言いたいとこなんですが、本日4月の18日、マー君対レイズ戦に登板して、7回投げて0失点、今季2勝目を得ることができました。これが今週2度目の登板ですね。いや、素晴らしかったね。ちょっと月曜日に登板した対レッドソックス戦ではね、どうした、マー君と2試合目もダメじゃないかって、ダメなのか、もうマー君というね、声が上がっていたんですけど、本日の試合ではね、もうレイズ戦ですか、完璧に抑えましたね。もうすごかったですよ。マー君復活かと言いたいところですが、まだ1試合抑えただけですから、皆さんまだ信用してはならない。次の試合も完璧に抑えてほしいですね。そしてマー君の成績はここまで3試合に登板して、防御率は 3.94、16回投げて2勝1敗でとなっています。そして失点が9、自責が7で、ウィップが1点台ですね。まあ内容自体はあまりよろしくないですが、だんだん良くなってきてるんでね、次4試合目でどんな成績を叩き出すか、頑張ってほしいね。クオリティスタートはなんとか達成してほしいと思います。とりあえずマー君、今週2勝を挙げることができたね。おめでとう。ヤンキースも援護をよくくれるからね。本当嘘みたいだよ。黒田の時くれ、ふざけんな。はい、お次は岩隈の成績紹介していきます。岩隈、今週、一度登板いたしました。4月4日対ドジャース戦に登板して、5回を投げて4失点自責4で、勝ち負けはつきませんでしたね。岩隈も調子悪いんだ。どうしたんだ、日本人投手の先発陣。まあ、マー君はね、本日いい成績を叩き出しましたが、岩隈もね、今のとこダメダメダメなんだよね。1試合目もあまり登板内容、良くなかったですから、試合内容はね。そして岩隈の成績、ここまでの成績は2試合に登板して、防御率は 6.55、失点が9、自責が8で、ウィップが 1.64 というね。まあ、まだ2試合しかやってませんが、この2試合で成績、きっちりとした内容、試合を作れてないのでね。もう限界か、もう無理なのか。いや、無理じゃないでしょ。まだまだいけるよ、岩くんは。マー君同様、3試合目にかなり期待しましょう。3試合も目もダメなら、ちょっと厳しいかな、今季は。まあでも、やってくれるでしょ。はい、お次は田沢&上原の成績を紹介していきますよ。田沢はここまで5試合に登板して、防御率は0-0-0、失点0、自責0で、ここまで5試合連続失点なしですね。中継ぎとしてはもう完璧に仕事できてますよ。
素晴らしいね。そしてお次は上原。上原はですね、ちょっと開幕、怪我してて開幕スタートできませんでしたが、今週初登板、ここまでの成績は、登板2試合で、投球回2回、防御率000で、1勝目、そして今季初セーブを挙げることができています。上原はすごいね。やっぱすごい、もう最強の抑えだよね。まあこう褒めたいとこなんですが、本番はちょっと8月あたりからだね。前年も8月あたりから打たれ出したので、まあ今年の上原はどうなるか、そこがかなり見どころですね。とりあえず2試合を完璧に抑えてます。やっぱ最強だ上原ってね。はい、お次は青木の成績紹介していきますよ。青木は打率3割2分7厘、25打数の10安打、本塁打0、打点が1打点、盗塁が3、出塁率は3割9分3厘、長打率が3割8分2、OPS は7割7分5となってます。青木は絶好調と言いたいとこなんですが、ここちょっと数試合打ててないんですよね。今日は5打数の2安打と打ってるんですが、ちょっと2試合凡退続いてたので、打率もね、ちょっと3試合で急激に落としてるんですよ。4割あったんですけどね、今週の初め時点では。ちょっと青木最近調子落としてるんで、うんって思うんですけど、なんとかこらえてほしいね。今季やっぱ青木には3割いってほしいもん。ぜひ、青木、頑張れ。頑張れ。君ならいける。ただ出塁率がかなり高いんでね、4割近くありますから。今んところリードオフマンとしては合格、合格、合格ですよね。なんとかこの調子をキープしてね、もらいたいんですが。はい、じゃあ今週はこれにて終わりにしたいと思います。イチローもね、存在感アピール、その他の日本人選手もなかなかいい成績、ちょっと曰く間が不安が残りますが、日本人選手たくさん頑張ってます。皆さんもメジャーリーグぜひ見てはいかがでしょうか。じゃあ来週またご会いしましょう。イチロー、その他日本人頑張れー。